いやー、今日は部長、ハネムーンに誘っていただきまして誠にありがとうございます。いやー、なーに、例の新商品、あれのおかげでうちも儲けさせてもらったからね。あ、それでございますか。社長にね、何お前、先方さんを連れてハネムーンにでも行かんかって怒られちゃいましてね。いや、これは恐縮でございます。とところで、このお揃いのアルファ、え、気に入ってくれたかね。いや、もちろんでございますよ、部長。いや、すいませんね、何から何まで気を使っていただいて。いや、なになに、こんなのは会社の経費で落ちるから。これが本当の交際費というやつじゃよ。いやー、お上手ですな。いやー、もう恩に来ますです。なんだ、堅苦しいね、君は。今日はせっかくの、あれ、無理だよ。ブレコで行こうじゃないか、ブレコで。ありがとうございます。これで部長、次の新商品の件なんでございますが、まあ、できましたらですね、また我が社の製品をこう使っていただけると、その、なんと申しましょう。ああ、ニットなんだね。うちの社と君のところとは結婚を前提にした取引だよ。もちろん次の新商品も君のところでやっていただくよ。ということは我が社との関係は当分スイートハニーじゃよ。ありがとうございます。特に君、今会社の方の調子はどうなんだね。ぼちぼちといったところでしょうか。ご承知のように何分不景気なもんですから。まったくお互い不景気には悩まされますが、一体どうなってるんだろうね、この政府は。本当にね、もう我々サラリーマンはハネムーンにでも行かないとやってられませんよ。その通り、ハネムーンがなきゃ我々中年族はやってらんないよ。おっしゃる通りですよ。いやー、相変わらず部長さんはスイートハニー。いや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 、これは一本取られましたな。あ、それでは私ちょっと飲み物買ってまいりますので。ああ、ちょっとわしはウーロン茶を頼む。はい、津波はつるし柿で。ああ、かしこまりました。それではちょっと。ああ、その前に、私としたことが大変失礼をいたしました。いやいやいや、部長では、ちょっと私行ってまいりますので。ああ、頼むよ、くれぐれも。スイートハニーでございましょう。分かったじゃないか。スイート